もっと速く走るんだ。じゃないとあいつに、あの女に追いつかれる。ちゃんと見てなかったのかい？あれは女というより、蛇だったよ。こんばん、秋祭り、ミステリー案内人です。私は今、闇の世界で開かれる秋祭りの準備の真っ最中です。闇の世界で生きる人は何千年と生きるので、こうやって娯楽を開くことも案内人の大事な仕事です。さて今日はカカオが子供の頃に遭遇した怪異のお話。それではどうぞ。俺の名前はシン。ある日道を歩いていると、すごく弱った様子の男の子が座り込んでいた。はあ、僕としたことが。仕事は問題なく終わらせたけれど、チョコレートを持ってきていなかっただなんて。大丈夫？お腹空いてるのか？うん、でも僕はチョコレートしか。チョコレートならちょうど持ってるぞ。後で食べようと思ってたけどあげる。本当かい？はぁ、助かったよ。危うく飢えてしまうところだった。それはよかったな。それじゃあ俺は行くから。待って、借りを作ったままなのは気持ちが悪い。何かお礼をさせてよ。そんなのいいって。たかがチョコレートでさ。チョコレートをたかがだって？君はチョコレートを舐めている。あははは、君がチョコ大好きなのは分かったから。それに君なんだか元気ないし、困っていることがあるんじゃないのかい？ドキッとしてしまった。確かに俺は今困っている。僕の名前はカカオ。君の悩み、教えてよ。ああ、実は数十分前、占い師から呼び止められてさ。今日は何をして遊ぼうかな？ちょいと待たれよ、そこの少年。え、俺？そう、お主じゃ。名前は？シン。そうか、シンというのか。突然呼び止めて悪かった。お主の姿を一目見て、どうしても伝えたいことがあったんじゃ。何？お前は今日、日が暮れるまでに、蛇と女によって怖い思いをする。そういうオーラが出ておる。どういうこと？詳しくはわからん。だが、十分に気をつけよ。油断していると、命を落としてしまうぞ。そんな。ということがあったんだ。何それ、インチキ占い師なんじゃないの？いや、対処法も何も教えてあげられないからお金はいらないって。純粋に注意してくれたみたいなんだ。それじゃあ暇だったからいたずら心でそんなこと言ったとか。子供にそんなことするような人には見えなかったな。そっか。蛇や女ってキーワードに何か心当たりは？一つもない。だから怖くて仕方がないんだ。俺怖がりなんだよ。へへへ、正直者だね。それじゃあこうしよう。僕が今日一日君のボディーガードになってあげる。一日中ってそんなの大変じゃん。まだ朝の10時なんだよ。チョコレート一つでそんなことさせられないって。君がくれたあのチョコレート、かなり人気の贈答用チョコレートだった。並ばないと手に入らないレア物だ。ああ、そういえば、この前家に来たお客さんにもらったって母さん言ってたっけ。あのチョコは僕にとってかなりの価値があったってことさ。借りを返すにはちょうどいい。僕がスッキリするためにもぜひやらせてよ。カカオと名乗ったこの男の子のことを、俺は何も知らない。同い年ぐらいだし、ボディーガードなんて大げさだ。でも、なぜか頼りになる気がする。それじゃあ、よろしくお願いします。ああ、任せてよ。ところでこれから何するつもりだったの？危険を避けたいなら家に閉じこもっていればいいのに。そりゃあそうなんだけど、弟のリクと遊ぶって約束しちゃってるんだ。あいつ先に家を出て待ち合わせ場所で待っててさ。弟？事情を説明したらいいだけじゃないか。そんなのできないって。あいつは俺のこと尊敬してるんだよ。ああ、なるほどね。怖がっている姿を見せたくないってわけか。そう。だから、
占いのことも内緒にしておいてくれ。オーケー。で、待ち合わせ場所ってどこ？海だよ。あ、兄ちゃん来た。おーい、待たせたな。あれ、それ誰？俺の友達のカカオだ。さっき来る途中に会ったから一緒に遊ぼうって誘ったんだ。いいよな。うん、兄ちゃんの友達と遊べるなんて嬉しい。カカオ、よろしくな。うん、よろしく。元気だね、リク。元気100倍。カカオとリクはすぐに友達のように話し始めた。とりあえず良かったけど、問題はここからだ。俺は今日一日ヘビと女に気をつけなくちゃいけない。ヘビに噛まれるとか、女と喧嘩になるとか、そんなところだろうか。命を落とす危険とまで言われたからには十分警戒しなきゃ。よーし、じゃあ早速魚釣りしようぜ。そうだな、カカオ、いい穴場があるからそっちに行こう。うん。ねえシン、この辺りもしかしたら海蛇がいるかもしれない。選ぶ海蛇という種類だと、選ぶトキシンというハブの70から80倍の神経毒を持っているんだ。おとなしいけど絶対噛まないとは言い切れない。海蛇だって蛇なんだから気をつけてくれよ。わかった。わあ、すごい！兄ちゃんまた釣れたの？やった！カカオはどうだ？なんか全然釣れない。殺気が魚に伝わっている？いやでも、きちんと押さえているつもりだったけど。殺気が伝わる？ってどういうこと？何言ってんだカカオ。ああ、ごめん。なんでもないさ。見晴らしのいい穴場には海蛇の姿はない。俺たち以外の人間もいないから女に怯える必要もなかった。ただただ楽しく大量の魚を釣ることができた。やっぱりあの占い師、適当なこと言ってたのかもな。うわぁ、びっくりした。女の人、なんで水の中にいるの？そこ深いから危ないよ。一体何の用？お魚をたくさん釣っているのが見えて、私、お腹が空いているんです。よかったら分けてもらえませんか？なんだ、全然いいよ。あっちの方に行けば、いつも焚き火してるおっちゃんがいるから、頼めば焼いてくれるし。いいえ、焼かなくていいです。お刺身が好きなの？っていうか、海から出てきなよ。お魚あげるからさ。そこから投げてくださればいいんです。それって餌やりみたいじゃん。いいから早く。女の人は突然大声を出し、俺たちを睨みつけた。カカオが俺たちの前にかばうように立つ。そして無言のまま海の中のその人に向かって魚を一匹投げた。するとその女の人は口で魚をキャッチ。ボリボリと鱗や骨も丸ごと食べ始めたんだ。カカオ。いいかい、僕が合図したら一斉に後ろに向かって走るんだ。何をこそこそ話しているんですか？もっと魚をください。お望みなら全部あげるよ。カカオは釣った魚を全部女に向かって投げつけた。暇だ。俺たちはくるっと方向転換し、一気に走り出す。後ろの方ではあの女が魚を食べているのか、バッシャバッシャと激しい水の音が聞こえている。ああ、疲れちゃった。もっと早く走るんだ。じゃないとあいつに、あの女に追いつかれる。ちゃんと見てなかったのかい？あれは女というより、蛇だったよ。どういうこと？わからない。だけどあれは人間じゃなかった。いやー！もう来たか。カカオは俺とリクの手をつかみ、スピードを上げて走り出した。だんだんと女の声が聞こえなくなる。なんとか巻いたようだね。ありがとう、カカオ。お前が引っ張ってくれてなかったら追いつかれていたよ。構わないさ。カカオ、足早いんだな。ところで兄ちゃん、
さっき走ってる時、俺と一緒になって叫んでなかった？そんなわけないだろ。お前の聞き間違いだよ。そうだよな。兄ちゃんは強くてかっこいいんだから。おう。とにかく助かったけど、あれは何だったんだろうね。上半身は人間、下半身はヘビー。調べてみる。俺はスマホを取り出し、さっきの女の正体を調べてみた。いいな。兄ちゃんはスマホ買ってもらえて。お前も俺と同じ学年になった時にもらえるよ。ああ、出た。多分これだ。濡れ女。濡れ女？俺は二人にもわかるよう説明した。濡れ女は日本の妖怪の一つ。常に髪が濡れていて、海蛇の化身だという説もあるらしい。俺たちが見たように、上半身女性、下半身蛇の姿だという話もあれば、人間の女性そのものの姿だという話もある。人間を食べると言われており、赤子を抱いて現れることも。捕まってたら食べられちゃってたんだ。シン、濡れ女は蛇と女どっちにも当てはまるね。じゃあやっぱりあの占いは本当だったんだ。占いって何？なんでもないよ。それよりここどこなんだろう。君たち道わかる？海から先の道はあまり行ったことないからな。こんな森があったのは知らなかった。スマホでマップを見て、って、おかしいな。さっきまで使えてたのに通信できなくなってる。来た道戻ったら濡れ女に捕まっちゃうかもしれないし、とにかく進んでみようよ。森から出たらスマホ使えるだろうし、お母さんにお迎え来てもらおう。下手に動くと危ないかもしれないよ。って、聞いてないね。リクはぐんぐん進んでいってしまった。ごめん、カカオ。あいつも俺と一緒で怖がりのくせになぜか行動力があるんだ。まあいいさ。このまま待っててもどうしようもなかったしね。リクを追おう。ようやく追いついた。リク、一人で動いちゃダメだろ。ごめんよ兄ちゃん。ねえ、さっきから鈴みたいな音がするんだけど、二人とも聞こえる？そういえば聞こえるな。音もだけど、なんだいこの妙な空間は。カカオに言われて気づいたけど、確かにおかしな感じだった。六本の木に神社で見るような縄が繋いであって、六角形の空間が作られている。その真ん中には、賽銭箱みたいな箱が置いてある。あの中にこの森の地図とか入ってないかな？リクは止める間もなく箱を開けた。なんか、壺と棒みたいのが何本か入ってるだけじゃん。何これ？リクがその枝らしきものを触った瞬間。うわあ！また鈴の音が。嫌な予感がする。カカオ、リク、あそこに、女の人が。走るよ。待って、カカオ、リクがいない。振り向くと、リクは女の姿に驚いたのか尻餅をついていた。驚くのも当然だ。だって女は上半身だけが見えていて、腕が6本もあったんだから。ああ、リク！俺はカカオよりも早く体が動いていた。リクをかばうように前に立ち、女と向き合ってしまったんだ。リクは俺の弟なんだ。リクを傷つけるな！殺される？そう思った。だけど、なぜか女はにやりと笑って姿を消したんだ。まったく無茶をするね。行くよ。森の外だ。よかった。追ってきてもいないみたい。うわあ！怖かったー！どうした、坊主たち。何かあったのか？まさかとは思うが、森の中で悪さしちゃいないよな。例えば、賽銭箱みたいな箱をいじったりとか。ドキッとしたけど、おじさんがすごく真剣な顔をしていたからごまかせないと思った。俺は全部話したんだ。バカどもが！なんつうことしたんだ！立ち入り禁止の看板が見えなかったのか？そんなのなかったよ。何？ってことは、あいつがまた誰かをおびき寄せるために。
あいつって？お前たちが見たっていう腕が6本の化け物だ。カンカンダラと呼ばれている。巫女が大蛇に食べられ、あんな姿の化け物になり果ててしまった。おじさんはカンカンダラについて詳しく教えてくれた。昔、とある村が人食い大蛇に悩まされていると聞き、一人の巫女が立ち上がった。一生懸命戦ったんだけど、巫女は下半身を食べられてしまう。それでも村人のためにと戦った巫女を、信じられないことに村人は裏切ったらしい。巫女を生贄にするから村を襲わないでくれと大蛇に頼んだんだ。大蛇が食べやすいようにと巫女の腕を切り落とすことまでして、しかもその計画を立てたのは巫女の家の者だった。村は平和になったと思われた。だがなぜか次々と18人もの死人が出た。巫女がカンカンダラとなり村を呪ったんだ。その中には巫女の家の者も6人含まれていた。死んだ人間は全員右か左の腕がなくなっていたそうだよ。生き残った村人はわずか4人。その4人で力を合わせ、なんとかカンカンダラを封じ込めた。6本の木、結ばれた縄、賽銭箱のような箱、中の壺、棒、すべてが意味をなしていた。お前たちがそれを見出したんだ。おじさんは顔を真っ青にしている。カンカンダラの封印場所は定期的に変わるようで、その度に管理者がつくらしい。俺はまた蛇と女だと気づき震えてしまった。今の管理者はおじさんってこと？いや違う。だが気になってたまにこうして見回っているんだ。事前に止められなかったか。封印を乱したのは誰だ？俺だよ。箱の中の棒を触っちゃった。そうか。カンカンダラの姿も見たようだし、残念ながら助からないだろう。下半身がなかったけど、それが正しい姿？下半身は見なかったのか。大蛇の姿をしていたはずだ。見てないよ。そうか。カンカンダラとミコは同一の存在ではあるが、下半身があるかないかで少し違う性質を持つ。お前たちが見たのはミコだったんだろう。お前たちを驚かせたのはお遊びくらいのもんだったはずだ。命を奪いはしない。あの人、消える前にいい兄を持ったなって言ってたんだ。だからきっと許してくれたんだと思う。そんなの聞こえなかったぞ。僕も絶対言った。自分が家の者に裏切られたから、助けに入ったシーンを見て何か思うところがあったのかもね。何にせよ助かってよかったじゃないか。まだ油断してはいけないから、念のため連絡先を教えておく。何かあればすぐに言うんだぞ。ありがとうございます。そしてすみませんでした。何も知らなかったんだから仕方がないさ。もっと厳重にしなければな。そう言っておじさんは去っていった。それと同時に俺は力が抜けて座り込んでしまった。大丈夫？兄ちゃん？怖かった。え？めちゃくちゃ怖かったんだよ。俺本当は怖がりなんだ。かっこよくなんかない。ただなんとかしなくちゃって思って体が動いただけで、カンカンダラと戦えるほど強くもない。ごめんごめんな、リック。何言ってんだよ。兄ちゃんは助けてくれたじゃん。そんなに怖かったのに俺をかばってくれた。俺こそごめんなさい。勝手なことして二人を怖い目に遭わせちゃった。はあ、兄弟仲が良くて何よりだよ。あ、シン、リク、ちょっと静かにして。カカオが急に真剣な表情になった。前から誰か歩いてきている。日が暮れかけているからか、妙に影があってはっきり見えない。隠れるよ。カカオに言われ、俺たちはそーっと建物の影に移動した。どうしたんだカカオ、あの人普通の人じゃないのか？あれ、おそらく
メデューサだ。メデューサ？髪の毛が毒蛇で目を見ると石にされるっていうあの？そう、それ。まったく日が暮れる直前に最後の蛇と女のお出ましか。しかもここに来てギリシア神話に登場する怪物が出てくるなんて。シン、どうやらここをしのげばなんとかなりそうだよ。でも隠れてても見つかるんじゃ。だからこちらから行く。ねえシン、僕は君のボディーガードをするって約束だったよね。だからさっきリクが危険な目に遭っても僕は動かなかった。あくまで君を助ければいいと思ってたからね。でも違った。僕がリクを助けようとしなかったことで君が行動し、結果的に君に危険が迫ってしまったんだ。ボディーガード失格だね。正しい判断ができなかった。その失敗をこれから挽回させて。カカオは何も悪くない。そもそも俺はチョコレートをあげただけなんだ。カカオがここまでついてきてくれただけで嬉しい。もう無茶なことはしないで。メデューサに勝つなんて無理だよ。俺たち子供なんだし。僕には子供だからなんて言い訳許されないんだよ。さて、目を見ると石にされる相手か。ワクワクするね。カカオは自分に目隠しをし、メデューサの前に飛び出していった。兄ちゃん、カカオを助けなきゃ。いくら足が速くてもそれだけじゃ勝てないって。目隠しして相手の前に出るなんて危ないよ。そうだな、行こう。俺たちが飛び出そうとした瞬間、髪の毛代わりの毒蛇をうねらせたメデューサが大声で叫んだ。なんとカカオは目隠ししたままメデューサに襲いかかっている。こんなもんなのかい。目が見えなくても気配で君の動きが読めちゃうよ。信じられないことにメデューサは暗闇に逃げ込んでいった。そしてそれっきり戻ってこなかったんだ。ふう、なかなか楽しめたよ。僕結構力がついてきてるの。いつも母さんや父さんをお手本にしているからまだまだだと思っていたけれど、へへへ、今日のことを報告したら驚くだろうな。カカオ、お前は一体。あ、シン、よかったね。もう日が暮れたよ。蛇と女に怯えるのも終わり。親に連絡はできるかい？迎えに来てもらいなよ。そうするけど、でも。質問はなし。さて、ボディーガード終了だ。チョコレート分は働けたね。これで借りは返したよ。いや、だからそれ以上に。バイバイ。俺が言い終わる前にカカオはさっといなくなってしまった。兄ちゃん、カカオって兄ちゃんの友達なんでしょ？もう会えないの？ああ、友達になれたけど会えないかもな。うん、今年の秋祭りも最高。案内人さん、毎年素敵なお祭りをありがとうね。次は私も出店するわ。占いの館なんてどうかしら。あら、いいですね。でも占いを信じすぎても大変なことになってしまうので、ほどほどにしましょう。さて、あの後カカオは一度だけリクの元を訪れます。一体何が目的か、おまけで確認してくださいね。それではまた、バイバイチーン。あの後結局リクは無事だった。カンカンダラの呪いを恐れる必要もなさそうだ。リクの前で無理にカッコつける必要もなくなって、ただただ仲良しな兄弟になれてすっきりした。そうだ、占い師のおばあさんにも道で会ったけど、もう危険なオーラは見えないってさ。本当によかったよ。でも俺はカカオにお礼が言いたい。部屋の窓際にあのチョコレートを置いていたら、いつかもらいに来てくれないかな。